いしょ。キノコが生えとる。マジで。いちごが。ああ。ひるってる。あ、ここら。取ってる。取ってるよ。すごいね。よいしょ。あ。滝の下が言ってたね。あ、じゃあこのことか。よいしょ。いい感じじゃん。向こうも行けんのかな。何？ああ、長靴つかあれ履いてきたんじゃない？何あれ。なんだこれ。ついた。きれいね。パチャリ。